窓を後ろ向きに入る練習、余裕あったら、近いところをぐるぐる回る練習も入れないとね。地味なことだけやっていく。地味なことが一番大切だと思うからね。だってそんな、格好つけてなんかあれの知識は後で頭に入れればいい。早えよ、もう。無理だよ、もう。早い、早すぎ。無理だろ、これ。ゲームつまんないんですけど、これ。もうどうしろっての。ああ、もうそういうゲームしたいのね。ああ、やれば、もう。もう無理です。もうだから焦んなっつってんのに、チャンスタイム伺いっつってんのに言うこと聞かねえから、もう。あなたが選んだんでしょ？それでこんなゲームが楽しいんだって勝てばいいんでしょ？じゃやればいいじゃん、もう。真面目に関わってらんね。俺は楽しいゲームがしたいけど、こんなゲームの何が楽しいの、もう。で、人減らしたんでしょ？じゃあ、僕らも抜けられるようにしてほしいよね。やる価値ないからもう、抜けられるようにしてほしいわ、もう。やる価値ないし、もう。これ言うときは退出してもいいようにしてほしい。キラーの勝ちでいいよ。ポイントつけばいいんでしょ？別にキラーの負けにしろとは言ってないよから、キラーの勝ちでいいから抜けられるようにしてほしい。もうやりたかんねえ、こんなゲームは。つまんない。だから絶対に時間かけろっつってんのにかけねえんだよ。かけないやつがいるんだからもう無理よ。かけないやつがいるからもう無理よ。誰だわ、もう。ゲームとしてもう機能しないし、こいつキャンパーだし、もうゲームとしてもうマジで機能しねえじゃん、もう。キャンパーはもうなんかやってくんないともうゲームになんないよ。これエンターテインメントの世界でこれ正しいの？これ。まあ、もう勝手にして、もう全世界からして、俺は正しいから擁護されてっから、もうこんな試合もうゲームになんねえから、もう。完封してんだから、もうやってらんねえわ、もう。助けに入ったらもう好きなようにしてん、もう。俺は真面目にやる価値ねえと思うよ、こんな試合。疲れたわ、ご飯食べてるわ。俺の責任にしないでね。だから早い救助ダメなんだって時間かけたらいいじゃん。でさ、キャンプしてるからもう、もうこういうの通報しよう、みんなで。もう通報しよう、通報でいいよ、もう。だってゲームとしてこれつまんないんだから、抜けられるようにしたら、だってこの人勝ちたいんでしょ。だって勝たせるからさ、もうみんなで抜けられるシステムにしてほしいわ。ゲーム性が崩壊するんだろう、もう。バビチリ対策。これ。
ームとしてつまんないんですって。100%つまんない。ジャンプをして何が楽しいのかな。こんなのがデッドバイの映画ね。映画だったらこういう残酷なキラーをこうね、立たせるんだったらこれでいいんだけどさ、ゲームとして楽しむっていう分でこんなのがさ、エンターテインメント、まあ映画とかドラマになって誰も見ねえだろうよ。楽しみにしてるけどキャンプでサバイバー負けましたっていう、そんなドラマと映画見るわけねえだろうよつまんねえなーっていう。バレたな。無理に切ってんだろ、こんなよ、出荷があるやつ。やばいだろ、出荷がある。でね、いいからもなければ負けなんだよ、8とは。あれば勝ちつかもしんない。こっち側にあれば負け。分かりやすいんだよ、8とは。はい、ひろちゃん、奇跡、6回目の8、ゲート1本だから7、ワンオンワンで7、9戦7勝、9回中 7回勝ち、ワンオンワンで、6回の8、そして1回のゲート、悪質キャンパーに勝つ、正義は勝つ、ひろちゃんいたら勝つ、悪質キャンパーに勝つ、感じ、やっぱり、うん。まあ、もう世界から嫌われるだけだからやめた方がいいよ。うん、俺はもう言いたくねえけど、もう俺はもう見限ってっからもう。まあ、全員が悪いわけじゃないんだけども、もう、やばすぎてもう。うん。あ、実生活ではね、私は漢字系の人に何もされたことがねえので、そういう実生活では何も、私は何もそういう意識ないですからね。これ誤解なさらないように、デッドバイデイライトの場合なんで。はい。私はもう世界の人とは、あのね、何もされたことはないので別に。何もそこに対する恨みとかは一切ないです。何も、はい。私生活とかのあれではないです。デッドバイデイライトの場合だともうちょっとやばすぎてっていう。